ここを脱出したいのならさっさと行け。あいつ一体どういうつもりなんだ。どうやら我々に危害を加えるつもりはなさそうだ。あいつの頭から変なワイヤーがたくさん出てきたの見なかったの。君たちと接続してコミュニケーションを取ろうとしたのだが、システムが単純すぎてできなかった。一体スーパーロボットに何をした。彼は僕の脳波をキャッチしてこの星へやってきたんだ。僕のメモリー層にアクセスするためにね。心の交流を望んだのは彼だよ。何の交流。心だよ、モンキーボーイ。分かってる。ああ、そうだな。スーパーロボットがあなたに話しかけたの？そうだよ、ノバ。一号が言うにはギブソンがチームで一番のインテリだってさ。いきなり失礼だぞ。どうして名前を知ってるんだ。情報交換したんだ。彼は僕の全てを知ってる。自分の誕生やここで起きたこともね。僕は君たちのことを知ってる。僕もお前のことなら知ってるぞ。この惑星のものを片っ端から破壊してる乱暴者なんだろう。竹内博士が教えてくれたよ。へえ、そうかい。しかし君たちはちゃんと顔のある博士と話をしたのかい。君の悪いむき出しの脳みそじゃなかったか。確かに脳みそだったよ。ついてきな。竹内博士だ。じゃああの脳みそが前園教授なのか。前園教授はなぜ竹内博士と名乗ったのかね。もちろん君たちに汚い仕事をやらせるためさ。前園教授が究極の戦闘用ロボットを作った目的はただ一つ、自分のためだ。僕が完成してまだ2日目という時、前園教授は彼の頭脳から邪悪な意識を抜き出し僕に植え付けようとした。私の頭脳、我が優秀な頭脳。間もなく私の頭脳はお前の体と一体になり永遠に生き続ける。究極のマシーンだ。竹内博士は止めようとした。やめろ。しかし前園教授の脳が電圧の急激な変化を招き、研究所と竹内博士を吹き飛ばしてしまった。それから僕と前園教授との戦いが始まった。彼が作り続ける邪悪なロボットを阻止するのが僕の使命だ。竹内博士の死を決して無駄にしたくない。奴らを倒せよ、全滅させろ。僕と1号で倒す。え？君とスーパーロボットでどうやって。君とモンキーチームは研究所に戻って前園教授を止めてくれ。チロ、そうしよう。この状況から抜け出すにはセントラルコンピューターを止めるしかないんだ。分かった、止めに行こう。
安心しろスパークス、僕がついてるからな。そりゃどうも。みんな急げ。おい、観念しろ。それは私が言うセリフだ、愚か者め。お前たちを全滅させてやる。私の頭脳は何者にも屈しないぞ。